いさこちゃん、あぶちゃんのパフセッセイ。さあ始めましたね、今日も。パフセッセイって雑だよ。今日ちょっと座ってゆっくりまったりぐったりやってるんですけども。ぐったりは入ってる。あ、本当ですか。はい、今日はメルカリ。お。みんな使ってます。たまに使ってる、うん、メルカリで出品する際高く売る方法、うん、全てを今日はこの動画に込め伝授させていただきたいと思います。我らがメルカリのプロメルカリの佐久間雄一に、メルカリ雄一、今日は、全て伝授していただこうかなと思いますので、よろしいですか。よろしくお願いします。今日は、まあ、プロというのはおこがましいですが、はい、メルカリが始まった当初からずっとやっておりまして、まあそこそこのキャリアもあると、そこそこの売り上げも立てたことがありますよと、はい、いうことで、うん、案外ね、みんなが知らないことが結構あるんで、ちょっと説明簡単にしていきますんで、はい、参考にしてください、はい、よろしいですか。もちろんよろしいですか。はい、はーい、はい、何その隠された感じ。まずですね、はい、とりあえず何が大事かというと、うん、写真が一番大事です。ああ、確かに、それは間違いないですね。もうこれはもう絶対想像できますわ。まずそこをクリックしてもらえないと話にならないじゃないですか。確かに。まず写真の撮り方です。まず生活感を極力排除してください。ああ、生活感を消す、はい、難しいですね、はい、なんか言葉だけで聞くと。あのね、僕ね、前にね、ギターのエフェクターを買おうとして、とある方が出品してる画像を見たんですよ、はい、すごく安くて欲しいものだったの。ああ、はいはいはい、だけどその人がぐしゃぐしゃの布団の上に置いてて、はい、その人の足が映ってて、すね毛ボーボーで、ああ、なんかゴミとかも散らばってて、どうしようかなと思ったことがあるんですよ。まあ買ったんですけど、ちゃんとした商品が届いたんですけども、やっぱりそれってね、ちょっと嫌じゃないですか。で、特に女の子って、嫌だね、そういう生活感とか汚さとか嫌じゃないですか、うんうんうん、はい、とにかく綺麗に撮っていただきたいと。確かに。でね、まずよくありがちなのが、はい、簡単に撮れるからといって床に置くじゃないですか。あ、はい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 、でフローリングに直置きはあんまり良くないです。あ、でも確かにね、床に置きたい場合はラグマットみたいなやつね、はいはいはい、引いて綺麗に置くんですけど、はい、普通に置くにしてもちょっとなで型な感じで、ちょっと手とか曲がった感じ、ちょっと動きを作る、うん、でむしろシワもちょっと作る、うん、そういう感じで撮ってください。ハンガーでやる場合は、うん、なで型のハンガーを作ってください。なで型のハンガー、Amazon に売ってるんで、タイヤっていう会社のなで型ハンガー、1000いくらぐらいで買えると思います。それを買って、はい、ギュッてさらになで型に曲げて、ハンガーにかけて、シワをきれいに伸ばして、はい、アームの太さが分かるようにして、養生テープで留めたりして、はいはいはい、きれいに取ること、はいはいはい、でもうそこがもう全てなんです。顔なんです、その商品、はいはいはい、そこをクリックしてくれなかったら絶対買ってくれない。まあそうですよね。どうしても1枚目だけは力入れてください、はい、他は適当でもいいです。後ろからの写真とか適当でもいいです、うん、とにかく正面は圧倒的なクオリティで撮る。次は説明文に入ります。そうそうそう。で説明文に入るんですが、こちらはね、まずご挨拶とかなくてもいいけども、はい、どこどこのブランドの、何々です、サイズは肩幅、身幅、袖丈、着丈などのきっちり測定して載せてください。服を買うとき、通販で買うときに怖いのはサイズが合わないことが一番怖いんですか、うんうん、サイズが合わなくてがっかりしたことないですか。いや、めっちゃ俺もすごいあるの、はい、なのでみんなそれが怖いんで臆病なんです。それをちゃんと教えてあげる。そしてさらにアームもワイドですよとか一言添えてあげて、買いたいなと思った人の背中を押してあげる。丁寧な説明文できっちりサイズ感が分かるものを載せること、はい、そしてずらーっと長くならないように気をつけて、細かいことはプロフィールに書いて、はい、でプロフィールに誘導する文章も書いて、うん、商品の説明文はあっさりでいい、うん、あなたのページができましたと、うん、いよいよ出品しましたと、うん、はい、案外売れないんです。まあそうですよね、だって母数が多いですもんね、そもそもね、はい、とんでもない母数なんで、うん、売れないんです。なのでそれをなんとかする方法、まず例えば相場を調べてメルカリで3000円で売れるなと思ったら4500円ぐらいで出す、高めに、余計売れないと思うじゃないですか、うん、そっからが見たんです。
メルカリは100円値下げすることによって観覧ページの上の方に行くんですよ、はい、だから見てもらいやすい、はい、で見てもらいやすいってことはいいねもつきやすいし売れやすいってことですね。3000円があなたの妥協ラインだとしたら4500円から毎日100円下げていく、そしたらぼちぼちいいねがついてきます、はい、その後にコメントが来ますよね、はい、あの値下げしてくれっていう、うん、これメルカリのいい文化でもあり面倒くさい文化でもあるんですけども、はい、例えば4200円で出してる状態で、はいはいはい、2500円がありませんか、コメントが来ます、結構冗談じゃないじゃないですか、うん、そんなにやってらんないじゃないですか、うん、ブロックしてもいいし削除してもいいんだけど、うん、ちょっと待ってください、はい、その人にこうコメントしてください、申し訳ございません、ご希望には添えかねますがこちら送料なども込みでおいくらでしたらお値下げできますってちょっとコメントを入れてみてください、うん、そしたら案外あいいっすかってなること多いんですよ、だから突き放すんじゃなくてちょっとうざいぐらいの値下げ交渉にはちょっと寄り添ってあげつつ自分の妥協ラインを提案してみると、それで OK が出たらそのまま売ればいいじゃん、そしていよいよ売れました、はいね、売れた後はどうすればいいか、どうしますか、梱包して発送、そうです、ここで大事なのはどの発送方法を使うか、めちゃくちゃ大事なんです、うん、そして一番安いのはだいたい基本的に定形外、郵便局の定形外、はいはい、メルカリの場合定形外で送るのは僕としてはなしです、なぜかというと保証はつかないから、定形外で送るじゃないですか、でその相手の人はちょっと悪い人で、うん、届いてませんって言われたらそれまでなんですよ、あ終わりなんです、届いても、はい、届いてても届いてませんって言われたらもう何もできない、うん、だけど楽々メルカリ便というメルカリ便、この2つだと保証はつきます、例えば届かない、破損をした、汚れてしまったなどが起きた場合全部メルカリが保証してくれる、そしてその商品が追跡できるので届いたか届いてないかもしっかり分かります、うん、なので、悠々メルカリ便、楽々メルカリ便を使うことを推奨します、できればね理想的なのは、はい、ゆうパケットポスト、ユーパケットポスト、ユーイチです、ユーパケットポスト、こういうさ拾いようもないケースって多々あるよ、これでももう何もできないっていう、黙るしかない、ユーイチです、ユーイチです、同じだ、U パケットポスト、はい、これもうめちゃくちゃいいんですけども、とにかくねポストに入れば60サイズだったら何でも OK に近いようなニュアンスなんです、はいはい、でメルカリの厳しいところってとにかく送料なんで、はい、10% の手数料ももちろん厳しいですけども、例えば2000円で売りたいなっていうもので送料まあ安めに済んだけど楽々メルカリ便で750円持ってかれると結構きついじゃないですか、で手数料200円取られちゃうともう1050円しか残んない、もう半分なくなっちゃってます、それはきついんで、できればUパケットポストだと200円ぐらいかな、205円ぐらいで送れるのでなんとか活用していただきたい、シャツは確実にいけますから、これで、大事なこと、写真は綺麗に撮る、サイズはしっかり書く、そして丁寧な文章、できれば安い発送方法、この4つが大事です、うん、この4つをしっかり守って良い取引をしてください、はい、よろしいですか、はい、できるような気になった人、はいはいはい、あのね、はい、ちゃんみかとすいちゃんがすんごい嘘くさいですあんまり出品してないよ、僕散々言ってますよね、古着を買って飽きたらメルカリで売るのすごくいいですよと散々言ってますよ、リセールの話です、はい、俺の持論ですが、はい、回転させた方がいいっす、服って絶対飽きるんで、飽きない服なんて絶対ないんで、ある程度着たら売った方がいいっす、そのお金でまた新しいの買ってください、はい、それを繰り返してください、購入回数が増えるほど詳しくなります、そしたらだってうまくいったら服のお金1円もかかるんですよね、そうですよ、本当にかかんないですよ、ゼロ円です、うん、とにかく高く売る努力をするだけで全然お金かかんない、そうですね、そうすると中高生もいけますね、いけますいけます、うんね、とりあえず最初3000ぐらいのからスタートして、はい、売ってみてください、はい、案外売れるから、売ったお金で次の古着を買ってください、はい、ということでね、今日は、佐久間雄一、メルカリ雄一の高く売る方法ということだったんですけども、皆さん分かりましたでしょうかね、
まあとりあえず写真をきれいに撮って、ね、値段を毎日下げると、これがもうね、要はね、まめな人しかできないと思いますよ。まあ今回は高く売る方法だったんですが、次回はなんとメルカリで安く買う方法があるみたいな。あります。これやばいっすよ、ね、安く買う方法やばいっす、ね、あります。これをね、ちょっと次回は特集させていただきたいなと思います。おい、また次回ぜひ見てください。ということで今日はこれで終わりになります、はい、次回もよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。